つもそこにあった。日本人が一番体型として60から65キロぐらいって普通の人に近い階級なんですよね。それは禁断の扉。すべて投げ出したくなる。63キロ級始まる。僕なんかもよく言われるけど格闘家に見えないって言われるんですよね。そういう普通の日本人の兄ちゃんに見える選手たちが戦って、でお客さんに感動と夢を与えられる舞台がこの階級だと思うんですよ。層が厚いし、やっぱ日本人にもどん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 選手が溢れんばかりに出てくるんで、そういう中でやっぱりいろんなスタイルがぶつかって、すごいその試合一個一個に全然違う魅力っていうのが多分生まれると思うんで。磨き抜かれた日本男児よ、集まれ。いや別に何も欲しくないけど、とりあえず暴れたい、それだけ。出場するってオファーいただいた時点で、確信しました、僕の強さを証明する、再開になるなと。そうですね、やっぱりマックスよりもっとスピードがあって、日本人がやっぱりこう世界に一番いける階級じゃないかなと思ってます。ここは日本人が輝くべきリング、日本人が世界に君臨すべきリング。眩しさに飢えた原石が暗闇から解き放たれ、黄金の眩しさを放つ場所。今まで中量級までしかなかったのが、今回軽量級って出るんで、その重要な第一歩なんで、クオリティの高い、いい試合が見せれると思いますね。個性と個性は激しくぶつかり合い、意地と意地が音を立てきしみ合う。誰にでもヒーローになれるチャンスはあると思うので、やっぱ第1回目っていうのは結構重要だと思うので、ここで一発抜きに出ればいいと思うんですけど、やっぱり見に来ていただいたお客さんに少しでもなんか楽しい時間とか熱い時間をなんか感じていただければなっていうのは、少しでも返せることを思ってるんで頑張りたいと思います。誰にもできないこと、それができる。ここは日本人最激戦区。やっぱ63はやっぱスピードあるし、でやっぱ日本人激戦区なんで、絶対60は盛り上がるし、個性ある人は多いと思うんですよ。その中で一番俺が輝いたらええかな思って。日本人よ、咲き誇れ。日本人よ、狂い咲け。リングの中に全てをつぎ込む、全てです。命をかけろって。もう辛かったですね。辞めたいと思ったことも何回もありますし、階級のことでもいろいろ悩んで、いろんなことに挑戦はしたんですけども、うまくいかずに、でもこの63という一番いい階級がちょうど出来上がったんで、これはチャンスだと思って、自分の人生をかけて戦いたいなと思います。一般の人がね、もっと早くやれ、押せよいうようなイベントにします。世界が震えるその戦いを。